こんにちは、カオルンです。前回の動画でこれからのカオルンの方針、 YouTube チャンネルの方針について話していきました。これからはね、 JVC ケンウッドを中心にやっていくと、 JVC ケンウッドの製品、アーティストのカバー曲なんかをね、中心にやっていくというふうに話していったんですけれども、早速今日は第1回目ということでやっていきたいと思います。でね、今日やっていくのは、まあ、前にもね1回出したんですけれども、 JVC ケンウッドの会社紹介やっていきたいと思います。イエイ。このね、 JVC ケンウッドという会社は今ね、創設されて大体10年ぐらい、経ちます。まだまだ新しい会社じゃんって思うんですけれども、実はね、とっても歴史が深い会社なんです。皆さんの中で僕と同い年ぐらい、24歳なんで、まあ、同い年ぐらい近い年の人たちならわからないかもしれないんですけれども、僕たちの、まあ、上の世代、一つ上の親御さんだったりね、ご両親、またはもしかしたら祖父母の方たちも知ってるかもしれないですね。日本ビクターという会社とケンウッドという会社がいました。この2つの会社、めっちゃ昔からある会社だったんですよ。ビクターが1927年からあって、ケンウッドが1946年からいました。ほぼね、戦前戦後間近っていうところで活躍してきた会社なんですけれども、日本ビクターの方は主にね、テレビが発達してからのビデオデッキがすごく流行って、で一回特許を取れるんじゃないかなみたいな感じで言われていたんですけれども、すごくね、いい会社で、その技術を、もっとね、世界の人、に伝わってほしいというところで公開したんですね、技術を。でケンウッドなんかはオーディオがすごく有名で、家にね、かっこいいオーディオを置いていたなんて方がね、いっぱいいらっしゃいます。でこの2つの会社、一時ね、業績不振でね、10年ぐらい前の時に、合併しました。で最初はね、すごく大変な時期を歩んでいたんですけれども、最近になってね、ようやく、安定してきたっていう感じであります。でね、会社名がね、まだ新しい JVC ケンウッドっていう会社なので、知らないよっていう人がいらっしゃって、なかなかね、浸透しづらいところではあるんですけれども、昔有名だった日本ビクターとケンウッドっていう会社のもう技術力が総合されてるので、商品がね、なかなかいいのがね、たくさんあるんですよ。あとはね、グループ会社のビクターエンターテインメントに所属しているアーティストさんなんかも有名な方いらっしゃるんですけれども、昔からね、ずっといらっしゃるベテランの方たちもたくさんいて、すごいんですよ。なのでね、ぜひ JVC ケンウッドっていう会社、すごくいいところなので皆さんに知ってほしいと思います。でね、 JVC ケンウッドっていう名前がまだ浸透してないっていうのを先ほども言ったと思うんですけれども、じゃあどういうふうに商品を出してるかっていうところで、商品はね、3つのね、ブランドに分けてます。昔のね、ビクターっていうのをそのまま引き継いで、ニッパークの絵が描いてあるビクターブランドとして出してて、でその当時日本ビクターがあった時に、海外のブランドとしてジャパンビクターカンパニー、まあ、日本ビクター株式会社を英語の頭文字取って JVC っていう風にブランドでね、海外でも出してました。でケンウッドが、そのままケンウッド、英語でケンウッドというところで、まあ、順番として今出してるのが JVC ケンウッドでビクターという感じになってます。で JVC が主にイヤホンだったりカーオーディオ、ビデオカメラなんかを主流にしてます。ケンウッドがカーナビとカーオーディオです。でビクターが、昔から続く、高級ブランドのイヤホンだったりスピーカーというところで出してます。あれ、昔の商品と結構違くないって思うかもしれないけれども、ちゃんとね、かつての当時の音響、映像、通信というところを引き継いで、今成り立っている商品なので、すごくね、いいです。コスパもいいです。なんでね、前回言ったと思うんですけれども、ソニーとかアップルなんかに負けてほしくありません。僕はね、なのでこの動画を通じて JVC ケンウッドを応援してくれてる皆さんに対して、ぜひね、この動画を見て一緒に盛り上げていけたらなと思っているので、これからもね、一緒に、JVC ケンウッドの製品を盛り上げていきましょう。ということでね、今回は会社紹介というところで第1回やっていったんですけれども、いかがだったでしょうか。ぜひね、この動画が良かったよと思ってくれる人はチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。
ということでね、また次回のカオルンチャンネルでお会いしましょう。バイバイ。